おはようございます。ついにこの日がやってきてしまったな。この日がやってきてしまった。やりますか、後ろ。いやー、どうするのがいいかな。めんどくせえけど取らんと取る方が早いか。取った方が早いやろうな。
さあ取れました。今日はスポットをよく飲みました。一体何個揉んだんかな。12345678910。12345678910。今で100個、150ぐらいかな。今日は150個スポット見ました。疲れた。あとは中をついて錆止めやな。ちょっと腐れあり、ちょっと腐れあり。あとは綺麗なもんやな。フロアの前のジョイントは溶接で歪んだりするのがめんどくさいので、フレームの上でジョイントしました。そしてフロアはボロいな。どっかにないかな、フロア。誰かくれませんかな。そしてエントリーナンバー、小物がいるんで、ナンバーと、これは一体何やってるの。これはジャッキ、これはバンパー、これもよくわからんな。これまたつけんと写真やろうな、レッサーおじさんたちが。レッサーおじさんシャーシーからな。ピコッと。これはつけた方がいいかな。つけたくないけど、まあ、いらんか。つけんとダメかな、レッサーおじさん。フロアもあれやな。ボンディング工法でもいいな。ボンディング工法やったらそうか。どうせ濡れんな。どうせ濡れんけど、フロアを裸の状態でパテまで終わらしてボンディングやったらサフまで行っちょってもいいちょとかやったらめっちゃ作業性いいぞ。これパテ研ぐのついた状態よりもこの状態の方がいいもんな。ただちょっと気になるのが、このベロとこのベロ、あのベロとあっちのベロがすげえつけるときに邪魔になりそう。ちょっとはめてみるか、はまるかどうか。いやギリギリやな。ここを曲げて、こことここを曲げたら入るな。まあ、そもそも普通フロア変えるんならバックパネル取るわな。普通じゃねえからな、レッサーは。バックパネル取ると楽でいいけどな。もうバックパネルはつけたまんまいこうかな。いや誰かフロア持ってないかな。さあ、あまり動画にならないので撮影はしませんでしたが、下準備が全部できました。ボディ側はこれでいいかな。そしてエントリーナンバー多数。明日からはこの人をどうすっかな。オッケーやな。オッケーをどうするかやな、これは。ボルト打ってやがる。これは点検口。今回のオケも激しいぜ。